もう完璧ですね、これね。トロットロになってます。はい。いいですね。トロトロですね。余った餅を大量消費できるですね。餅ボナーラの完成でございます。はい。どうも、料理のねさん、リュウジでーす。今回はですね、餅。まあ今撮ってんのね、12月なんですけど、この動画が公開される頃には、1月だと思うんですね。1月といえば、餅ですね。はい。今回は、お餅で作るですね、カルボナーラ、題して餅ボナーラですね、やっていきたいと思います。はい、ということでですね、早速作っていきたいと思います。材料カッティングしていきましょう。まずニンニクです。補欠を切り落として、中の、芽をね取り除いていきます。はい、粗みじんにしていきます。はい、じゃこれねサクサクと切っていきますね。はい、上手にできた。 お餅ですね。お餅2つ、合わせて 100g ぐらい、4等分にしていくんですけども、こんな感じですね。なんでこんなにするかっていうと、このお餅はね、ニョッキの代わりにするんですよね。これをね、餅でやろうっていうですね、天才的な発想なんですよ、これね。ベーコンです。はい、こんな感じで。材料先に来ちゃったんですけども、これを調理していく前にですね、卵をね、ボウルかなんかに割っておきます。これなんで、割っておくかというと、卵を常温にしたいんですね。常温にした方がもちボナーラにした時に半熟になりやすくなるので、先にやっといていただいた方がいいですね。コンソメが3分の1程度、小さじ3分の1です。はいはい、小さじ2ぐらいですね。粉チーズが大さじ、これで大さじ1、あと半分、はい、こんぐらい入れます。こう混ぜといてください。卵って皆さん冷蔵庫の中にありますよね。冷蔵庫から出したての卵だと冷たくてですね、これ後でまあレンジの熱を利用して、半熟にしていくんですけども、卵が冷たいとなかなかね半熟になりにくいんですよ。材料を入れていきます。はい、餅です。ベーコンですね。ニンニクですね。お水をですね 100cc 入れていきます。 100cc です。具材がね埋まった感じになりますよ、これね。レンジで加熱していくんですね。 600W、 2分から3分、ラップしないで大丈夫ですね。3分経った姿がこちらです。こうなったら、お水をまず捨てます。これでね、こんな感じになりますね。はい、餅がねいい感じに、ね、とろけているの分かりますか。こんな感じで、はい、ここにですね、熱いですよ、熱いうちに卵液を流し込んでいきます。はい、流し込んでいきますよ。でよーく混ぜてくださいね。でよく混ぜ終わったところで、これがねまだねやっぱ卵液がシャバシャバなんですよね。だからここから、またレンジで加熱していきますので、ラップはいりません。もう完璧ですね、これね。トロットロになってます。はい、あ、いいですね。トロトロですね。はい、あんまり温めすぎてもいけないので、これぐらいでですね、完璧だと思います。とろみが大事ですよ。こんな感じで、こんな感じでとろみがつくぐらいまで加熱してくださいね。盛り付けていきますね。はい、お餅を、こうしたね、パスタ代わりなんでね、お餅から盛り付けてあげてくださいね。こんな感じでたっぷりの黒胡椒をかけてあげてください。彩りのパセリをかけましたら、はい、余った餅を大量消費できるですね、餅ボナーラの完成でございます。はい、それではですね、できましたので、早速ワインとともにたしなんでいこうと思います。いただきます。うん、食べていきたいと思います。ベーコンと一緒に召し上がってください。マジでうまいよこれちょっと待って、これね、皆さんね、餅の消費困ってると思うんですよ、この時期はね。やっぱ ね、お正月で結構買っちゃったとか、これ絶対やってください。餅の新たな可能性がすっごい見えてます。マジでうまいです、これ。マジでうまいよこれ。僕のね、餅レシピの中でも多分一番うまいです。これもちもち感たまんないわ、これ。レンジしか使ってないんですよ、これって。レンジだけでこんなに美味しくできてしまうってですね。卵液のソースがまあ本当にうまいんだ、これが。本当に半熟トロットロでうまい。僕ね、カルボナーラレシピばっかなんですけど、カルボナーラレシピの中でも本当におすすめの方法ですね。餅って食べないんですよ、普段。全然食べないです。皆さんもそうだと思うんですけど、
餅って普段食べるもんじゃないですか。 お正月あまりとかで、ね、1月2月だけで食べるもんだと思ってるから。でもこのもちもならだったら2週間に1回食べてる。餅とこの卵黄のねチーズからまたこうカルボナーラソースの相性の良さ絶対に体験してほしい。とんでもないものを世に放ってしまったわこれは。皆さんこのもちもならレンジで誰でも火加減いい感じで調節できます。でそうですね、本当にこれ作ってますね。マジで美味しいです。後悔させません。ぜひよろしくお願いします。今日の料理が美味しそうだなとかですね、やってみたいなっていう風に本当ね少しでも思っていただけるかと。ぜひですねチャンネル登録および高評価のほどよろしくお願いします。